これはこの辺りに住まいいたすものでござる。私には何も譲るものがないとあって。息子の10歳の誕生日に久々に会った父から鍵を渡された。いたかお前におりまする。もうてたまらん。なんじゃもうてたまらん。なかなか。はいはいはい。どうぞ。咲子。大きいですね。あの子ね、こっちになかなか馴染めなくてね。どこへより身の底に。お、あったかくなってきたかな。